発車しております。電車到着遅れまして、ご利用のお客様には大変ご迷惑をおかけしております。到着までもう少々お待ちください。阪急浅草行きが6両編成で参ります。次は1号園に停まります。安全のため黄色い点字ブロックの後ろまでお下がりください。両村線に到着する電車、東駅の前の電車です。ご乗車にはなれませんのでご注意ください。3番線ドアが閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。春日部終点です。お忘れ物ございませんようご注意ください。4番線の電車、東駅の前の電車です。ご乗車にはなれません。